はい、次は、首の歪みを取っていきます。はい、ごめんなさい。で、まずちょっと首の方の筋肉をほぐしていきます。で、力抜いてください。で、首の骨に歪みがあるんですけど、取り除いていきます。で、力抜いて。で、これで首の歪みが取れてきました。